はいどうもモンゲライダーでーす。今回はですね、岡山県全市町村グルメラリー第32弾ということでね、今回訪れる市町村は浅口郡金光町です。金光町の中心部あたりまでやってきました。はい、ということでね、せっかく金光町まで来ましたんでね、まずはですね、陽昇山というところに走りに行きたいと思います。こちらの山頂がですね、とても景色がいいということでね、ちょっと行ってみましょう。何やら綺麗な池がありますね。なんか整備されてるようですね。ため池かなんかですかね。おお、これを右。おお、これが山頂へと続く道ですかね。もうちょっと晴れとったらね、もっと気持ちいいんですけどね、こういう道は。今日はちょっとあいにくの曇天ですからね。陽昇山、あと 3.2 キロと書いてます。猿に注意。猿が出るんか、この辺りは。おーおーおー、すごいね。お、すごいやん。綺麗。さっきからチラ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 ね、景色が見えるんですけどね。いいね。いいね、いいね。晴れとったらな、もっといいんですけどね。道もまあ山道にしては全然比較的走りやすいというかね。うん、そんな荒れてもないし。お、見えてきたな。これが展望台公園かな？山頂ですかね。だからこの辺りが。まああっという間に着きましたね。金光町の中心部あたりから15分ぐらいで着きますね。どこかな？どこ止めるかね。この辺りに止めりゃいいんかな。じゃあちょっとですね、山頂からの景色を見てみますかね。この先が展望台になってるようですね。はい、もうすぐ展望台に近づいてきたんですけど、おー、もうもはや綺麗ですけどね、こっから見る景色が。ほー、こりゃすごいね。はー、はい、ということでね、ちょっと渋い展望台があるんでね、ここにちょっと登って景色見てみますか。おー、すごいね。どうやらこの辺りが新倉敷とかその辺りですね。で、玉島の工場地帯ですとか水島の工場地帯、そういったものも綺麗に見えますね。そしてその奥、もっと奥に行くと瀬戸大橋も見えます。そしてあそこら辺りが先ほど僕がいた金光町の中心部あたりですね。金光町も一望できます。はい、ではですね、陽昇山の展望台で景色も楽しみましたんでね、続きましてですね、もう一度、金光町の中心部に戻りましてね、まあ、金光にはですね、まあ、日本でも有数の宗教施設がありますんでね、ちょっとその周辺の門前町を散策したいと思います。はい、ということでね、金光駅まで来ましたけどね、
まあ、こう今これ金港駅、まあ、旧金港町の玄関口の駅ですかね。この金港駅というのはですね、この駅が開業した当時というのは三輪村という名前だったんですね。浅口郡三輪村という自治体だったんですが、ということであればですよ、本来ならばこの駅の名前というのは三輪駅となるんですが、ここに金港橋の本部が置かれているということで駅名を金港駅としたんですね。そしてその後自治体名までその宗教名金港橋から取って金港町という名前になったんです。はい、古仙橋を渡ってね、金港駅の南口までやってきました。立派な駅舎ですよね。本来まあ、ただのこの地方の小さな町の駅がですよ、北と南どっちも入り口があって、しかもこんなに綺麗になって整備されている。普通そんなことって岡山県内の駅ではなかなかありえないんですよね。金港駅の正面玄関が北口であれば、この南口というのはいわゆる裏側になるんですが、なぜこの裏側の入り口がこんなに綺麗に整備されているのかというと、この南口には金港橋の本部が置かれているからなんですね。ではですね、ちょっとこれから金港橋の本部、その周辺をちょっと散策してみたいと思います。はい、どんどんと金港橋の本部に近づいてますがね、ここら辺が金港橋の門前町と呼ばれる大谷地区ですね。見てください、これはデイリー山崎ショップ、まあ、今やってないんですかね。そのデイリー山崎ショップにもこういった金港橋の提灯が飾られてますね。ここには金港まんじゅうっていうお店がありますね。へえ、こういったお土産屋みたいなのもあるんですね。そしてこんな小さな町であるにもかかわらず、アーケード商店街が作られています。その先に金港橋の本部があります。金港橋本部の目の前にあるこの建物もちょっとすごいですね。ついつい足を止めてしまいますね。そして姿を現しました。これが金港橋本部の入り口でございます。おお、見えてきたよ。これが、まあ、本部の建物ですかね。ああ、大きいな。初めて来ましたけどね。先
ほどの案内看板によると、この今目の前に見えるこの建物が街道らしく、そしてその右手にあるこの要塞のような建物、これが斎場ということらしいです。この地方の小さな町に突如現れるこの要塞のような建物、今思えばすごいっすね。こんなものがあるんですからね、この町には。斎場の入り口にはこういった金光橋の宣言、まあ、スローガンみたいなものですかね、そんなものが掲げられておりますね。斎場もすごいんですが、街道もよう見るとすごいですね。すごいな、これも。宗教ってすごいですね、本当に。で、街道のちょっと奥に行くと、なんか展望台みたいなのがありますね。これ登れるんでしょうかね。ちょっと登れるんなら登ってみたいな。行けるらしいですね。ちょっと展望台見てみましょうか。これが上から見た金光橋本部ですね。で、この金光橋本部の敷地の奥に見えるのが、これが金光橋本庁舎という建物らしいです。またこの小さな町にこんな高い建物があるというのも不思議ですね。はい、ということでね、金光橋本部ちょっと歩いてみましたけどね。で、今日行くお店なんですが、このですね、ちょうど金光橋本部の門前町大谷地区のこのアーケード商店街の中にある食堂、土屋食堂さんに行きたいと思います。はい、見えてきました。これが土屋食堂さんですね。
はい、ということでね、土屋食堂さんでカツ丼食べてきましたけどね、いや美味しかったですね。まあ、あの和風だしの、まあ、とろみあんがかかったね、ああいうカツ丼っていうのはなかなか珍しいと思うんですよね。僕もね、ああいうカツ丼高校時代にはね、よく食堂で食べてたんですけどね、それ以来かな、ああいう和風のとろみあんがかかったカツ丼を食べるのは。まあ、本当にね、前々から一度は食べてみたかったね、土屋食堂さんのカツ丼ね、今回食べれてよかったですね。で、僕もう一つあのちゃんぽんも気になるんでね、まあ、もし今度行った時はちゃんぽん食べたいと思います。ということで、岡山県全市町村グルメラリー金光町編は以上になります。次回、岡山県全市町村グルメラリーは和気郡佐伯町です。次回もよろしくお願いします。それでは今回も最後までご視聴ありがとうございました。